ーロインありますか？サーロインを、600ください。あ、500でいいです。はい。はい。じゃあこれでいいですよ。はい。レアで。で、トッピングハンバーグで、チェンジ大根おろしで。
フィーバーみんなでフィーバー第2のバイクで絶叫暴れた牛が